キーが下がったかなっていう気はするんですけど、まあ佇
構えがまあかっこいいのでね、キーを下げてもたとしても歌ってる姿は、変わらずめちゃくちゃかっこいいんですけど、やっぱこのカーンって抜けるあのね、ジョンの声がもう一回聞きたいなって気はしますけどね。まあこれは何とも言えんですけど、とにかくでもかっこいいですね。アルバム買ったんで覚えてるんですけど、 赤地にね、黒いニコッとしたジャケットだったはずなんですよ。ニコニコマークみたいなのが、それの中で初回限定版みたいなのを買ったはずなんですけど、これ1曲目だったんですよね、確かね。違うかな、多分そうだと思うんですけど、まあこれが入ってれば OK でしょみたいな感じでしたけどね。まあ、他にも数曲好きなのはあったんですけど、入ってたんですよね。アイアムだったかな、あれはめちゃくちゃかっこいいなと思って、アイアムっていう歌があるんですよ。それも確か入ってたはずなんで、覚えて歌ってみようかなと思います。まあ、あとはあれですね、Living on a Prayer はちょっと押さえておきたいんですけど、なかなかね、いやあれはね、高校生の時はなんか知んやすけど元気でフルで歌えてたんですよね。やっぱ野球部の喉って強いなってつくづく思いますね。今もうちょっとひっくり返りますもんね、転調した後の。あれはどうなんだろう、ミックスボイスですか、それ使えばいいのかな、なんかな、それもちょっとな、これで逃げるか、それもちょっとな。まあでもご本人たちはそうされてましたもんね。あれ多分毎回毎回フルでちゃんと歌ってたらもう喉ぶっ壊れますよね。尋常じゃない高さまでいってると思うんですよね、最後の。もっとかな。まあでもなんかいずれ、残せる日は来ると思って信じて結構トライしてるんですよ。終盤のと方に、ちょっと声がいい感じになってきたかなって、シャウトもちょっとカスッと出るようになったかな、やってみよう。で何回かねトライしてるんですけど、やっぱりうわーで終わってしまうっていうね。いつも負けて帰るんですけども、まあいずれ攻略できるでしょうということで、ボンジョビのハバナイスデイでした。ね、早く、終われよと言われる前にハバナイスデイ締めたいと思います。ありがとうございました。